こんにちは、島抜き直美です。今回はペイントフレンド48号でダッフォデルフレームを描きました。春の訪れを告げる水仙をまずストロークでベースを描いて、それからシェードを入れる方法で描いていきます。道具は通常のアクリル絵の具と筆、それから背景にスタンプを使っています。背景にベースコートをしたら全体にスタンプをしていきます。パレットに絵の具を出し、化粧スポンジにこの絵の具をつけます。パレット上で余分を落としたら、そのスポンジでスタンプに絵の具をのせていきます。このようにつけることで、市販のスタンプ台と同じようにあまり余分がつかないでスタンプを押すことができます。背景に一面につる草模様を押していきます。一度スタンプを押したら、また同じように絵の具をつけ直します。このスタンプは模様がつながるようにデザインされているので、前に押したところに乗せるように押していくと、つる草模様がつながっていきます。ソフトな色合いなので、そんなに目立ちませんので、壁紙調に仕上げます。さて、ストロークで花と葉っぱのベースを描いていきます。この時、丸筆のローディングの仕方をここで復習しておきます。フルロードまたはロードというのは、絵の具の一色を筆に十分含ませることです。それからスイーピングは、ロードした筆の片面に違う絵の具をつけることです。ティッピングは、ロードした筆の先端に違う色をつけることです。丸筆6号で葉を描いていきます。暗いグリーンをロードして余分を落とします。それから筆の片側にスイーピングで違う色を取って、筆の先端に一番明るいハイライトの色をティッピングします。この筆でストロークで葉っぱを描いていきます。葉っぱの先端から細く入って筆圧をかけ、徐々に一点にまとまるようにして一枚の葉を描きます。折れ曲がっているデザインの葉は2ストロークで描きます。まず最初に先端から途中まで曲がっている部分までを1ストロークで描きます。それからロードし直して、もう1ストローク折れ曲がった途中からの部分を描きます。水仙の花びらもストロークで描きます。ストロークで描くと花脈やニュアンスが出るところがいいんですけど、今回白目の花びらを描きたいんですよね。でもその時でも白をロードして、薄いグリーンをスイープして、また白をティッピングして、間に一色入れることで真っ白ではなくてニュアンスのあるストロークが描けます。花びらを描くときは、1枚の花びらは葉よりも面積がありますので、その中を何ストロークか並べて描きます。筆圧をかけたときに、間にスイーピングで取った薄いグリーンの色がニュアンスとして見えてくるのがわかると思います。ストロークで描くことの良い点はその点で、ニュアンスが出るんですよね。ベースコートをベタ塗りでしてしまうと、こう単調な、平面的なベタ塗りになってしまうんですけれども、ストロークで描くと花脈の表情も出ますし、生きた花びらの表情が出るのがとても魅力的なので、よろしかったらお試しください。どのストロークも
花びらの先端からお花の中央のまとまってるところに向かっています。今回の動画の最初のお花のストロークなどとてもゆっくりに見えたと思うんですけども、これが実際のストロークのスピードです。今ここでずっとゆっくり描いていると皆さんが退屈してしまうと思いますので、ここはハイスピードで早回しでお送りしています。実際のストロークは見た目は最後が細く終わっているので、お習字の払いのように素早く終わるのがいいんじゃないかなって思われがちなんですけれども、逆にスピードダウンして一点に丁寧にまとまった方が最後まで綺麗にコントロールできます。葉っぱに比べて白い花びらのストロークは見づらいと思うんですけれども、今回はこの上に色をグレーズして黄色いお花にしていくために白い色で描いてるんですね。黄色い水性の花をきれいに発色させるために後でグレージングすることにして、最初のベースは白いストロークで描いています。さて、水性の特徴的なラッパの部分はややオレンジがかったストロークで描きたいと思います。まず白をロードして、薄いグリーンをスイープして、オレンジをティッピングしてラッパの部分のストロークを描いていきます。こちらも端の先端のところから根元に向かってストロークで埋めていきます。表情を出すためにデコボコして短いストロークだったり長いストロークだったりを交互に入れています。ラッパの部分は開口部がこう広がって開いていますので、まず後ろ側の奥側にある方を描いて、その後で手前側のストロークを重ねていきます。こちらも動画を見てくださる方が待ち時間が多くなってしまうので、間を編集でカットしてるんですけども、一ストロークごとに絵の具はロードしています。特に短いストロークであった場合、最初のたくさん入れたロードの色はフルロードの色は結構持ったりするんですけれども、ティッピングの色は1回で確実に取れてしまうので、毎回確実にティッピングをきちんと取るようにして描いていきます。このラッパ部や葉っぱのように最初のロード色とティッピングの色の明度の差がたくさんある場合には、そのティッピングの効果がとても見やすいと思います。ティッピングした色から徐々にニュアンスのスイーピングの色が出て、根元のロード色まで出てくるように明度差が変化するようになります。中央の八重咲きの水仙がやや分かりづらいと思いますので、ここでデモを載せておきます。外側の広がってる花びらは同じ描き方なんですけれども、中央部の八重咲きの部分が入り組んでいるんですね。といっても、まずラッパ部のオレンジの色で描いて、その後にまた白い花びらの部分が少し間に入ります。そしてその上にまた赤いラッパ部の色の花びらが入ってきます。間でトレース線が見えなくなってしまうので、段階ごとにトレース重ねていただいて描いていただいてもいいと思います。ここでまた白の花びらが重なって、また赤の花びらが重なってきますので、ここが難しい場合には塗り分けてしまっても大丈夫だと思います。
このようにストロークでかけてしまった方がニュアンスが出るんですけども、かなり入り組んでいますので、サイドローディングで表情を出すのが得意な方はそのサイドローディングで表情を出していただいてもいいかなと思います。ストロークでかけるとこれだけ表情に差がつきますので、できれば挑戦してみてくださいね。花と葉のベースをストロークで描き終わったところです。さてここからは普通にシェードを入れていきます。サイドローディングで花びらに影を入れています。今回の描き方のポイントは綺麗な黄色の色のお花を描けるっていうことで、ベースを白で描いて綺麗に黄色みでシェードを入れていっています。黄色いお花を描こうとした時に汚れていってしまうっていう、よくそういう失敗がよくあるんですけども、黄色はそれが難しいんですね。今回綺麗な黄色のお花を描くために、まず白系の色でストロークを描いて、それをベースにしてサイドローディングでシェードを入れる時も綺麗な黄色で入れている、こういう描き方で綺麗な黄色の花を描いています。普通のシェードの色だと茶系など濁った色を使いがちなんですけど、かなりクリーンな色で入れていっています。葉にもサイドローディングでシェードを入れています。花と葉にシェードが入れ終わりました。さらに黄色いお花にするために花びらにグレージングをしています。薄くサイドローディングで取って広げていきます。左端の一輪だけグレージングが終わっています。全体にグレージングが終わりました。さてここで花の中央部にシベを丸筆のストロークで描きます。シベのストロークが終わったところです。そうしたらシベの根元にサイドローディングでシェードを入れておきます。ラッパ部の根元にもシェードを入れておきます。花と葉にハイライトをサイドローディングで入れていきます。膨らんでいるところはやや広めに入れましょう。ラッパ部の先端や葉にもハイライトを入れます。ハイライトはラインワークでも入れると良いでしょう。花と葉にハイライトが入れ終わりました。全体にティントを入れていきます。このティントを入れることで色がより鮮やかに綺麗に発色していきます。花びらの上にも何色か重ねてリッチな色合いにしていきます。黄色い花は暗さが不足しがちなので、このティントの色で十分な立体感を出していきます。最初のストロークをできるだけ白目に描いておいたのも、この時の発色、サイドローディングやティ
キントの色がきれいに発色するためなんですね。花や葉にティントを入れ終わりました。ライナー筆で文字を書きます。細いんですけども S ストロークや C ストロークの要領で書いていくとつながりやすいです。すいません、ピントが私の手の方にちょっと映ってしまってて見づらいかもしれないんですけども、ここなんかちょうど S ストロークで書いてるのがよくわかると思います。終わったらスパッタリングを全面にします。ペイントが終了しました。この後装飾します。いかがでしたか？春の訪れを告げる水仙をストロークをベースに描いてみました。湖水詩人と呼ばれるワーズワースの代表作ザ・ダッフォデルズの詩の一節を添えました。描いていただけたら嬉しいです。図案やインストラクションはペイントフレンド48号に掲載されています。最後まで見ていただいてありがとうございました。皆様の毎日にアートを。ハッピーペインティング。